今日はこの本を読みます。ロジャー・W・ラウザー作、絵、サラ・ドゥセック。ピアノのピッピーと黒い波。ここは釜石という美しい町。緑の大きな山からは木々のいい香り、青い海からは心地いい風。その町の教会に美しいピアノがありました。名前はピッピーです。みんなと一緒に神様のことを歌ったりお祈りするのが大好き。僕、世界で一番幸せなピアノに違いない。ある日のこと、地面が大きく揺れました。ピッピーの体は飛ばされました。上へ、下へ、右へ、左へ、本がドサドサ、お皿がガッシャンバリン。ようやく揺れは止まりました。ピッピーはあたりを見回しました。ああ、部屋がめちゃくちゃだ。突然サイレンがけたたましく鳴り始めました。人々が大声で叫んでいます。窓の外で何か恐ろしい音が聞こえます。その時、ドアの下から黒い水が流れ込んでくるのが見えました。一体何が起こってるんだ。ピッピーの足は水に浸かってしまいました。そしてお腹も顔も水の勢いは止まりません。ピッピーはすっかり飲み込まれてしまいました。それは大きな黒い波でした。しばらくすると、波は海に戻っていきました。電柱は変な角度で曲がっています。車や木はみんな倒れています。海から流された船は屋根の上にまで来ています。教会の周りも中も泥がたくさんです。人々がピッピーのもとにやってきました。ピッピーは逆さまで泥に埋まっていました。みんなはピッピーの上の本や魚を全部取り除きました。そしてピッピーの体をゴシゴシ拭きました。かわいそうにピッピーは壊れてしまった。一人の女の子がピッピーの鍵盤を押してみました。カタカタ、トントン、ポーン、音が出ました。以前のようなきれいな音ではないけれど、ピッピーは一生懸命歌いました。その音を聞いてみんなは元気になって、頑張って教会を直そうという気持ちが出てきました。ピッピーは毛布の下からみんなが教会を建て直しているところを見ていました。壁を作り直し、部屋を新しく。テーブルや椅子、本やお皿も新しく。ピッピーは思っていました。僕も直してくれるかな。ある日、優しそうな男の人がピッピーのところにやってきました。毛布を取ると、その人はじっとピッピーを見つめました。まず、足を調べました。その後、ゆっくりと蓋を開けて、鍵盤と音が出るところをよく見ました。ピッピー、怖かっただろう。でももう大丈夫だよ。私が君を直すからね。だってピッピーは大切なピアノだもの。
男の人はピッピーをトラックに乗せて運んでいきました。ピッピーをバラバラにして、一つ一つの部品をよく調べながらきれいにしました。ピッピーの手当てには1年かかりました。ついにピッピーは教会に帰ってきました。みんなはびっくりしました。うわあ、ピッピー、本当に君なの？素敵になったね。前よりかっこいい。素敵になった？何が変わったの？ピッピー、君はあの黒い波で一度壊れてしまった。でも助けられて新しくされた。津波でついた傷も残っているけど、私は君に特別な絵を入れたんだよ。ピッピーには素敵な譜面台がついていました。これは釜石の浜百合の花。崖にも険しい山にも美しく咲く。辛い時にも力がある印だよ。これは虹。昔ノアという人が洪水から助かった後に空に大きな虹を見た。それはもう大丈夫だという印だった。この虹を見たら私たちは何も心配ないんだよ。これは十字架。憎しみ、罪、死の波が十字架を飲み込んだ。でも愛はそれに打ち勝った。だからこれは希望の印だよ。百合も虹も十字架も希望の印。だからピッピーは希望のピアノなんだよ。ピッピーが音楽を奏でるたびにみんなは思います。苦しんだ私たちの心も治るんだ。そして私たちは前よりもっと美しくされるんだ。ピッピーはみんなと一緒に歌います。みんなに希望を届けます。僕、世界で一番幸せなピアノに違いない。おしまい。